祈り10号3発打ち上げ開始でございます。ソリマチグループの松岡修造です。インボイス初心者の力になりたい。ソリマチグループはおかげさまで69周年を迎えました。長岡大好き。一発一発に思いを込めて頑張れソリマチ、頑張れ長岡。地域の皆様へ感謝の気持ちを込めてお送りする10号69発ありがとう69年の感謝報音打ち上げ開始でございます。やばいよこれ。いい仕事未来へ。21世紀の環境を考える中越興業グループがお送りします。長岡の未来を夜空に明るく描く超大型スーパーベスビアス米百俵の心打ち上げ開始でございます。66社でお送りする超大型大型スターマイン天地人花火打ち上げ開始でございます。
仲良しな企業として美味しい笑顔を全国へ、そして世界へお届けいたします。岩塚製菓、瑞菓、新潟味のれん本舗、里山元気ファーム、かりんとうの田辺菓子舗、以上岩塚製菓グループが今年も感謝の気持ちを込めてお送りいたします。超大型ワイドスターマインふるさとの四季打ち上げ開始でございます。花火フェニックス2023の打ち上げです。どんな困難も乗り越え、不死鳥のように羽ばたく未来を信じて、協賛してくださった多くの方々、募金活動に参加してくれた方々、そして会場にお越しの皆様と心を一つにしてカウントダウンで打ち上げます。復興祈願花火フェニックス2023 5、4、3、2、1「
ループ株式会社佐藤商事と創業1548年醸造の町接待で醸し続けて470年酒造り一筋の吉乃川株式会社が日頃のご愛顧に感謝を込めてお送りする大花火長生橋を夢色に染める白銀の滝ナイアガラ大瀑布とともに大輪の花を咲かせる日本一の正三尺玉ナイアガラ大瀑布と正三尺玉打ち上げ開始でございます。社員と
が